ういーす、りんりんでーす。今回は、久しぶりに BF4 やっていきたいと思います。よろしくお願いします。まあ、普段はね、スイッチですね。スイッチで、まあ、スプラ2とか、マリカとかやってるんですけど、久しぶりにね、PS4 起動してね、ちょっと久しぶりにやりたくなったんで、BF4 やっていきたいと思います。よろしくお願いします。まあ、ここはとりあえずデルタを取って、まあ、このゲームはですね、FPS と呼ばれるジャンルで、ファーストパーソンシューティングの中なんですけれども、このようにですね、自分の背中が見えない、感じのゲームとなっています。まあ、これはシューティングゲームですね。僕できんな。普段のネットマイクじゃなくて、ちっちゃいね、ピンマイクでやってるんで、少しちょっと音質が普段より悪いかなと思いますが、よろしくお願いします。いるね、もう一人。おいおい。おい。待ってー。待ってー、逃げられた。こっちから出てくるか？オッケー。オッケー。よし、オッケー。やり。まずいな。今、これ持ってんのショットガンなんで、あんま遠い距離だと届かないんですよね。あ、近づいてきてるね。左下のがマップですね。やれないか、それで。もう一発か？オッケー。あー、やられた。いや、やっぱショットガンかなり、ね、こういう屋外ちょっと出ちゃうと厳しいかなと思います。屋内だと結構強いんですけどね。ということで、じゃあ次武器変えていきましょう。次は何にしようかな。このようにですね、大量にね、武器があってね、ゲームのね、途中でもね、武器を変えることができます。なんで、まあ、例えば、敵が、この、なんだ？外に来たとかいうときは、外用のね、例えばこういうアサルトライフルでしたりとか、そういうのに臨機応変に変えられるっていう感じですね。どうしようかな。内側がね、こうなんかめっちゃ味方もいて、爆発物投げ合ってる膠着状態なんで、外側とりあえずこれを切り開きましょう。あ、なんか変なロボットいた。よいしょ。よいしょ、壊した。オッケー。いやー。嘘、よいしょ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 。死んでもうた。で、ですね、このゲームにはね、あと、蘇生っていうね、概念がありまして、まあ、もちろんスプラトゥーンとかじゃないんですけど、やべ、バレた。あー、無理だった。やっぱ無理だよな。このゲームではね、蘇生っていう概念がありまして、一回死んだ時に味方がね、AED 持ってる時があるんですね。で、そしたら一回死んだら AED で、なんかピピーってやったら生き返るっていう謎システムなんですよ。撃たれたのに AED で生き返るみたいな、こうやってピーってやると生き返るんですよ。なんで、そこも結構ね、活用していく感じですかね。なんで、一回死んでも終わりじゃなくて、近くにね、こういう風にピーって蘇生してくれる人がいたら、まだゲーム続くみたいな感じですかね。あ、届かない。ちなみにこの AED でね、殺すこともできます。危ねえ。来い来い。来てんな、OK。で、こうやってやって、蘇生みたいな。で、これですね、AED 貯めることができまして、ブーって貯めると、ライフが 100% の状態で、やばいやばいやばいよーし、OK。オッケー。いいですね。何連キルかな？サブにね、なんだっけ？名前忘れちゃった。ディーグルでしたっけ？でかい、デザートイーグルですね。デザートイーグルの略なんですけども、ディーグルをね、装備してますんで、2発でね、ハンドガンでもキルすることができます。まあ、スプラトゥーンとかと違う点は、もうサブもね、全然違うんですけど、ゲームの種類。サブもね、普通の銃器なんですね、こんな感じで。今こういうハンドガン装備してますけれども、連射できるハンドガンだったり、ショットガンみたいな形の、ハンドガンもあります。よいしょ。来るかなあ、今蘇生させられました。蘇生させられましたね、味方が。いやー、めっちゃ来てる。ああ、無理だった。今、味方チームの中で3位ですね。こういう風にね、ゲームの途中で、試合のね、結果を見ることもできます。
結果じゃないな、スコアっていうのかな、何キルなんですでみたいな、そういうのも見ることができます。ここね、もうみんな上上がってくるんで、ここ待ち構えとけば大体大丈夫です。ほらほらすごいキルできる。そろそろ降りるかな。はい、ベストタイミングですね。ちょうど降りてよかった。多分下は入られてないんで、向こうが行かれてないんで、ここで出待ちしてきてますね。オッケーっす。とりあえずここでも2キル稼いで、こっち側にいるでしょ。あー、無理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 、逃げろー。オッケー、危ねえ、助かった。で、右下に書いてあるなんかこう今増えてるんですけども、これがライフですね。今 70%、 80%、 90%、 100% で、これで全回復ですね。で、味方蘇生して突撃します。お、いなかった。オッケーオッケーオッケー、いけるいける。あ、あ、来るな多分。いや、どこいる？クソ、見えなかったな。畜生。あとですね、1回で64人対戦です。なんで、まあ、基本的に、このゲーム勝ち負けとかいうよりも、まあ、味方チームで1位になれば英雄みたいな感じですかね。なかなか調子良かったんじゃないかみたいな。まあ、あとですね、マップが広いんでね、味方からね、復活することがもう前提ですね。まあ、スプラトゥーンとかだとね、まあ、スーパージャンプとかありますけど、まあ、死んじゃったりするんで、よく自分の自陣から行くじゃないですか。でも、このゲーム、広いし、まあ、大抵、死なないんで、そんなすぐに。なんで、ほとんどの場合で、味方から復活します。あとですね、なんだ、5人いますので、チームが 1チームあたり、今4人なんですけど、最大5人入れられますので、まあ、押しやり、ジャンプできる味方も結構多いっていう感じですね。よいしょ、まだいる。オッケー、やり、いいっすね、向こういる。あ、こっちか、先。いや、こっちでいや。ただ、まあ、伏せてるから、当たらない、伏せてるから、ちょっと一回下降りて。よいしょ、ここ本当は戦闘エリア外なんですけれども、ちょっと裏技的な感じで、この10秒以内に戻ればセーフなんですね。なんで、ここ無理やりね、こう10秒以内の10秒ルール使って、無理やり突破できるんだけど、バレてましたね。畜生。で、ルールは、勝ち負けのルールは、この上に表示されている残りのチケット数、左ですね、に表示されている、残りのチケット数が、先に0になった方かな。0になった方が負け ?0 になった方が負けですね。だから最後まで残ってた方が勝ちです。まあ引き分けはないですね。で、今、敵にこの外側の C から、この間ですね、これの外側、上側ですね、を通られてるんで、ここで湧きます。もう、来てるかもしれないんだよな、敵。来てた。いた。いるね。入られた。やばい。スナイパーいる。やばい怖いよー。あー、危ねえ。危ねえ。ショットガンだった。おーし、よしよしよし。で、ですね、今、まあ、いろんなものを装備できるんですけど、まあ、スペシャル的な感じですね。スプラトゥーンで言ったら。この左側に、十字キー左にですね、この回復のパックを持っていて、右側に、まあ、あれですね、さっきの蘇生ですね。危ねえ、うわーこんがらがっちゃった。めっちゃいきなり敵が出てきたからびっくりした。よいしょ。はい、これは蘇生ですね。死んだはずなのに、もう一回蘇生されると。で、こっちから出てくると。やられた？マジで。畜生。あと、ヘッドショットのね、概念があります。今はヘッドショット取られましたね。一番上に、なんか頭に、なんか照準が突き刺さってますけど、あの場合はヘッドショットでやられたって意味ですね。ヘッドショットだとダメージが2倍かなくらいになるんで、まあ、近距離だったら積極的にヘッドショットを狙っていくって感じですかね。上にいるな。降りてこないかな。よし、オッケー。取り返しましたね。D。デルタって言うんですけど。よいしょ。よし、切る。さあ。で、自分の陣地側のエコーいいですね。自分の陣地側ロシア軍なんで、青の
奥にあるこれですね、この RU って書いてあるやつが自陣なんで、自陣側のね拠点は積極的に取り返しに行きます。あ、70入ったのか、あれで。よいしょ。まだ敵そこにいますね、目の前に。よし、オッケー、やった。オッケー。上に一人か。よし、オッケー。まあ、俺やってないけど。味方さん、ナイス。さあ。じゃあ、あそこ燃やしておいて、逃げ場なくして。キャー爆弾でやられた。くっそ。よいしょ、じゃあどうしよっかな。ここが自分の自陣ですね。この場合は今、このここが取られかけてるんで、結構いろんな人がね、自分の味方が、自陣から行ってますね。だからまあ、それが取られてない限りは、ほとんどの場合で行きません。よいしょ。ほとんどの場合、自陣から行きませんね。で、今、392対388ということで、まあ、若干こっちが勝ってるくらいですかね。で、この、チケット数っていうのは何かっていうと、あ、この左側のね、この、チケットっていうんですけれども、チケット数っていうのは、例えばキルしたりとか、今、その取った拠点を取ったりすることで、どんどん相手のを減らすことができます。今、3拠点こっちが取って、今もう1個ね、取ろうとしてるんで、こっち側が有利ですね。なんで、向こう側のチケットが減るのスピードが速くて、今、勝ってます。来てるな、こっち側から来てますね。あとですね、このように今カチカチ押してるんですけども、これでスポットできて相手がどこにいるのかっていうのを10秒ぐらいマーキングすることができます。結構ね大事ですね。さて、また来られちゃったんで、またここを先回りしてね防衛しましょう。ここの拠点は1階と2階で両方とも守備が必要なんですけれども、2階の方が特に必要な。あ、もう来た来た、もう来てる。死んだ。間に合わなかったな。くそ。で、倒された敵はですね、今左下に自分さん、敵にって書いてあると思いますけれども、そのようにですね、その人とのなんか対戦記録的な感じが、対戦記録っていうか、まあ、自分がこのマッチで、あの人を3キルしたってことですね。なんで、今とりあえず、あの人には2キルされて、僕は3キル仕返してるみたいな感じですかね。ということで、武器変えて、行きましょう。さあ、今、試合開始から多分14分かなが経過しているんです。結構長めの試合ですね。よいしょ。動画時間長くなっちゃうかもしれないです。よいしょ。おーしゃりー。これはさっきの武器と比べて連射能力が非常にね高い武器ですね。これはやっぱ連射能力が高いんで、反動がでかいんですね。なんで、あの距離だともう当たんないんで、逃げようと思ったんですけど。よいしょ。で、デルタに2人入られてると。見えねー。いるな。うわー、クソやれなかった。今、2位ですね。32キル15です。まあ、結構いい感じですかね。ただやっぱり今、これでかなり不利になりましたね。今4拠点、相手が4拠点取ってて、こっちはこの中央の C しか取ってないんで、かなり状況が厳しいですね。やばい。上気づいてないんじゃない味方。いやー、上のタワー取られたか。こう、たまにね、こう、マップとかが広かったりとかでバレてなくて、そのままもう相手に入られてることがあるんですよ、たまに。こういうのが怖いっすよね。よし、オッケー。はい、まあ一応媒介しましたね。さあ、さっき4拠点取られたんで、結構厳しいですね。今とりあえず自分の陣地側の E は取り返しましたね。オッケー、やり。そこにいるな。やばい、バレてるか。オッケー。来てるか？来てないか？オッケーオッケーオッケー。はい、クリップね。
撮ってたんですけれども、15分でね、ちょうど切れる設定にしちゃってて、今ちょうどそこで切れちゃったんですけれども、VF4 どうだったでしょうか。たまにね、ちょこちょこ、スイッチ以外のね、ゲームもね、実況できたらなと思っております。ということで今回ここら辺で終わりたいと思います。じゃあ終わり。